デッキのトップシートが欠けてしまいました。まあ、ぶつけたいとかね、したいとかそう思うんですよ。で、欠けてしまったときは、なんか、いいね、補修方法はありませんかっていうことなんですが、デッキ面の補修方法は、エポキシ樹脂っていうので、補修することができます。ホームセンター行ったら売ってますね。ホームセンター行くと、エポキシ樹脂っていう防水のボンドがあるんですよね。で、それを貼り付けるっていうよりは、その欠けた部分に、なんですかね、そのボンドを乗せておくと、それが固まって、そのままそこで固まってその形になるっていうボンドがありますので、それを貼っておけば、それをつけておけば防水にもなりますから、板が壊れづらくなりますので、エポキシ樹脂っていうのを、ホームセンターで見つけてきて、それで直してあげるといいと思います。基本的にはね、流しとかそういうホーローだったりとかっていうのを、水使うところでね、使うボンドなので、もちろん防水になってますし、結構ね強いボンドになりますので、それを使ってあげてください。